は。ただいまご紹介に預かりましたプリンです。ショコラです。ティラミスです。3人合わせてメロンパンです。メロンパン。今日は4月4日というのは実は私たちメロンパンにとってもすごく大事な日なんですよね。そうだよね。私たちが尊敬するキャンディーさんのが普通の女の子に戻った日なんですよね。残念だったけどね。そんな、私たちの記念の日に結婚する2人に私たちから新曲のプレゼントがあります。はい。メロンパンでせーのフェリーチェです。3回も送ったんやで、まさに3個の例とはこのことなんやで、めげない理由の本やで、まさに一通感とはこのことなんやで、選手を水したどんなら恋愛のせいにされてしまうんだぜ。お前好きだから